まず先にガンジーの銅像があるんですよ。これ敷地がすごい、すごいね、めちゃくちゃ50箱もですよ、すごすぎる。全部暖房完備で、あの大浴場は温泉なんです温泉中学校は無料なんですよ、授業料は。これで広島県大丈夫だろ、すごい財務っていうか。キングスクールというのが、まあ、そこは初めてのボーリングスクールと言われてるんですけど、6世紀594年かな注目に集まっているマレーシア、ね、英語全然できない子も入れるあのインターナショナルスクールがある。国際バカロヤのディプロマで言うと、実は私あの学びのトライアスロンって呼んでまして、幼稚園なのに哲学の問題 の, あの論文とか、まあ、作文を書かせるんですよ。聞いてね、もう日本の子負けるわと思いましたよ。考えてる総量が違いますよね。そう、娘はもう本当にバカロレアすごい好きで、親の目から見てもすごい大人になって人格者になってるみたいな。そう、10歳だったら大無理。いや無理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 それはお父さんの考えだわ。お母さんの苦労考えてあげて、お嫁さんの。今日はですね、取り上げるのは今話題の国際教育ということで、まあ、最新のインターナショナルスクール、あるいは海外のボーディングスクール、あるいは最近注目のイマージョン教育というのが話題を集めているみたいなんですが、まあ、そんな皆さんが気になっている教育ネタをですね、がっつり掘り下げていきますので楽しみにしていてください。では早速国際教育の専門家の方から今日ゲストに来ていただいてますので紹介させていただきます。はい、まずですね、幼少期から海外で過ごしまして、ニューヨークの高校大学を卒業と、で今はですねボーディングスクールの留学をサポートする会社の代表であり、夫の旦那さんがですね中学受験最大手サピックスの共同代表ということで、高宮志乃さんです。よろしくお願いします。どうぞよろしくお願いいたします。サピックス、はい、前回出ましたそうですか、ありがとうございます。サピックスの話題がほとんどだったんじゃないかとそうなんですか、言うぐらい出ましたけど、うちがあの行って全然プリントの整理ができなかったっていうプリント多すぎるぞと、はい、そういう話出てましたけど、はいはい、サピックスはでもなんかイメージとしてはもう中学受験ど真ん中って感じなので、そうですね、国際教育と真逆っていう感じですけれども、独特ですよね。しかも夫婦でやられる、ね、喧嘩にならないんですか。喧嘩めちゃくちゃなりますよ。喧嘩めちゃくちゃなる、なります。そんな話も聞けたらいいんですよね。もう意見がもう、いつも祖母があったりで大変ですね。やっぱり見解が違うんですね。全く違いますね。もうバトルがすごいです、ね、すごい、いやいいですね。今はご夫婦では日本の国際教育っていうのにも結構力を入れようっていう感じなんですか、それともバチバチって感じなのか。まあ、あのそれぞれ役割はあるんですけれども、はいはい、一社員っていう形で一部門を立ち上げさせていただいたのが国際教育事業本部、事業本部なんですね。で、まあ、それは2014年立ち上げたんですけれども、うん、あのその当時からもう改正とかですね、もうそういう名門校の卒業生がもうどんどん海外に名門大学に、まあ、あの進学するっていう現象が起こってまして、もうこれは代表が言ってたんですけど、これはやっぱり塾としてもあの何かしら手をつけなきゃいけないということで、約10年ぐらい前に立ち上げたということ で、ね、はい、まず今日はちょっとそんな、はい、まあ、今までのちょ変遷といいますか、そういったところもお話聞けたらなと、そんなふうに思ってます。よろしくお願いします。よろしくお願いいたします。で続いては国際教育のジャーナリストということで、はい、インターナショナルスクール開校のコンサルティング等々もやられているということで、はい、村田学さんです。よろしくお願いします、はい、よろしくお願いします。村さんは幼少期はアメリカ。私あのアメリカで生まれてしまって、生まれてしまったしまったというあの失敗系になった。たまたまってことですね。たまたま生まれたんです、はいはいはい、で生まれて幼稚園年長さんまでアメリカだったんです。なるほど。で日本に帰ってきて日本の幼稚園入ったら、はい、カルチャーショックと、あでその後小学校1年生ぐらいでもう英語全部忘れちゃったんです。あなるほど、もったいなかったですね。そうなんです。なので帰国子女なのに英語が話せないっていう。なるほど。であの日本語もまあちょっとおぼつかないところあるんですけど。なるほど。あの今日はでも大丈夫そうです。あの多分噛むと思う。噛むんです噛むのと日本語ができないの関係ないじゃないですか思いますけど、まあまあまあそういうね。じゃあ今日はまあインターを語らせたらね、もう右に出る者はいないということですんで、あの実際にあの経営もしていたので、幼稚園のインターナショナルスクール、そうなんですよ。あの表も裏側もちょっと甘いも酸っぱいも知って大変ちょっとあの裏側あまり話せないかもしれない。全部話してください。話していけると思います。はい、インターのなんかネガティブ面、なんかそうですね、なんかあるんですか、デメリット。これどこまで言っていいのか分かんないんですけれども、あの、まあ、結構あのガンガン言ってください。コンサルタントとしての早熟になるんですよ。え、早熟になる。早熟。高校生ぐらいでもうクラブデビューしちゃうので。ああ
それ日本だね、日本だね、クラブデビューしてるやつなんていっぱいいますよ。あ、中学生ぐらいからもだから、あので行きつけのお店が六本木にあるみたいな。あとこれは意外と言われるのはやっぱりこう日本風の空気が読めないとか、いわゆるコミュニケーション能力が落ちるんじゃないかっていうのはやっぱり言われていますね。だからインターでずっと来てるのに最終的にずっと日本社会で働くってなると結構きつい、ちょっと辛いですね。それはきついっすよね。うちのその行ってた学校のお姉ちゃんがバカロレアの先生たちがいる職員室と日本の先生たちがいる職員室と分かれてるんですよ。分かれてる。で、日本の方に入るときはコンコン失礼しますって言って帰って行かなきゃいけない。でもバカロレアの方ははいって言って入っていけるって。で最初はそうやってはいって入っていく方がなんか慣れてるからそっちだったんですけど、コンコン失礼しますっていうのをまあ3年間やったら、これはこれでなんかいいなみたいな、身が引き締まるなみたいな。はい、だからやっぱり文化をね両方味わえたら本当に違うんだよね。だからどっちもバランスよく習得できた子はそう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 いいですよ。だからどっちも悪いと思ったらダメでしょ。いいところをね、こっちもいいよね、こっちもいいよねって、うん、自分がこっちに、ね、あの軸足を置いてね、こっちはおかしいっていうのはダメなんですよ。そうですね、ちょっと違うよねっていう感覚で捉えないと。いや働いてても海外大とか海外 の, いあの帰国子女の人たちでちょっとやっぱ浮いちゃう子とかいなくはないですよね、やっぱり。でなんかそれが日本社会で活躍しにくいようになるってそれもったいないっていうか、うんうん、そのこと別にポテンシャルがないわけじゃ絶対ないはずなんで、うんうん、そのコミュニケーションとか文化の部分でギャップが出ちゃうともったいないなっていうのはあるんで、そこら辺はちょっと気をつけてやる、教育してる。でもそれも個性だとね、まあ、それも個性ですけど、ね、それも個性。ちなみにあれですよね、まあ、インターってあのなんかちょっと一個特殊なのが日本の義務教育との関係性っていうのがなんかあるっていう話なんですが、そのあたりちょっと。あ、そうですね、あのインターナショナルスクールって元は皆さんあのイメージしてるとき外国人のお子さんが日本に駐在したから通う学校だったんですね。そうそうそうですよね。元はそうだったんです、元々は。でそこにあの、まあ、1990年以降あの日本人も入れるようになってきまして、はい、ただ一条校と呼ばれるあの要するに義務教育を終了したとみなされる私立学校、国公立があるんですけど、まあ、そういうところはインターナショナルスクールって名がついて通ってもいいんですけど、それ以外のところは義務教育を違反してしまいますという。一応ね、だから それってほとんどのインターナショナルスクールは一条校ではない。ないんですね。ないと思うんですね。だからそこはちょっと、まあ、どうするんですか。なんか僕の友達なんか言ってたのは両方行くみたいなパターンもある。あ、両方、そう、両方席を残す、席を置いて日本の 小中も卒業したことにする、でインターナショナルスクールにも行く。どっちに通うんですか。インターの、まあ、可能性を残すっていう意味で、可能性だけ、うん、一応だからそれで中学受験資格持てば大検取れば日本の大学も受けられるんでっていう可能性として。じゃあ名前あるけど全然席に誰もいないってことですか。小学校そうとかインターって休みも多いんで、めちゃくちゃ休みも多いんで、例えば夏休みだけちょっと行ったりとか、あの休みの期間、インターが休みの期間だけ行くとか、そういうのをちょっと許してる学校とかもあるみたいです。そうです。ですけどこれってやっぱ義務教育受けてないとやっぱ不利ですか。例えば国公立の学校受験した場合、したい場合ってだいたい小中のその出ていないと、はい、で私立は、私立は学校の判断によるんです。あ、そうなんだ、はい、そういうことですね。もっと振り切るしかないと思います。もうインターに通わせてる以上将来海外の大学に行かせるんだから、うん、もう振り切ってる家族はもうたくさんいると思います。たくさん、ね、もう気にせずにもう義務教育違反してるっていう認識もなく、まあ そ, うですよね、それが多分圧倒的に多いと思います。その高宮さんのスタンスとしてもそうしてください。 そうです、うちもそうです。そ そういうスタンス、はい、はい、なるほどね。特に矛盾は感じない。あ、矛盾はあるけど別に問題はそんなに感じない。問題は感じてないですね。なるほど。ちょっと合ってないですよね、うん、社会の変化と法律が追いついてない感じはするっていうか。でも海外の大学行くって決めてたら別にそれでいいじゃないですか。そうそう、うん、ね、学校って結局なんか行かなくちゃいけないっていうか、うん、利用するものですから、うん、あのなんだやっぱそれでね、うまい具合に自分がそのどういう大人になるかっていうので途中どこを通るかだけの話なんで、まあ確かにね、それ利用して別に生きていったらいいと思いますけどね、うん、でも今デメリットの話でお金の話が出てないんですけど。いやでも今日これからねまさにほらお金の話を一番気になる。これはねでもまあなかなかやっぱお金かかりますよね、うん、インターナショナルスクールは。なんでそこら辺はちょっと現実的なところをですねお話しながら、はい、年間の学費っていうところをやはりお話ししないといけないんですね、うん、で授業料でいくと今例えば私立の学校でいくとだいたい100万円
前後ですよね、でインターナショナルスクールでいうといわゆる小中高の部分だいたい200万前後が中心の価格帯なんですね。でまあ、大体200万から300万の間が一番多いんですね。で今あのプリスクールからできたインターナショナルスクールだと値段がちょっと安めのところもあったりするんです。で一番こう近年でいうと2022年にあのハローアッピコって、まあ、後ほどご紹介するんですけど、はい、そこができたおかげで実は200万300万の授業料体系の上にさらにラグジュアリーな価格帯ができたんですよ。ラグジュアリー価格帯、ラグジュアリー価格帯です。もうこれは年間400万以上です。年間400万以上、日本で、日本で学費だけです。これで寮生ですか。で寮生のところもあるんですけど、寮の場合は学費プラス寮費なので、なるほど、もう倍です。数1000万弱ぐらいの金額になってます。はい、実はこれ値段のからくり言うと、実は日本の学校も公立小学校も一人頭年間200万ぐらい実は税金でお金になってます。実はインターナショナルスクール200万高いって言うんですけども、実は公立私立もだいたい200万前後で運営されているので、コストコードは同じ、まあ、公費を除けば同じぐらいだよっていう、税金除けば同じぐらいだから、はい、その分そのまま取ってるんで高くなる。でちょっとあの具体的にちょっと学校とかも見ていきたいんですけど、最近なんかすごいんですよインターナショナルスクール。僕もハローって聞いたんですけど、このでこちらがハローアピコなんですけど、あのすごい山の中にありますねこれ。うわー、勉強するしかないじゃん。アピコ駅って無人駅が近くにあるんですよ。無人駅で徒歩5分なんですけども、わし行った時にはあの私しかいないんですよ、お客さん。雪がバーって積もって、岩手なんですよね。そうなんです。でこちらまあ今見ていただいたように、あのハローアッピー校ですと、あのイギリスの450年以上の歴史がある、うん、まあ、ウィストン・チャーチルが出た母校ということで、うんうん、まあ、歴史的な伝統のある学校が日本に分校を作っているんですね。これ小学校からですか。こちらあの中学校、小学校6年生まで行けた、はい、ほぼ中高だ、はい、キャンパス全体が全部暖房完備で、あの体育館から温水プールから、ほとんどリゾートです。リゾートホテルに学校がついてる。そういうことです。だからファシリティがめちゃくちゃいいっていう、はい、施設がめちゃくちゃいいっていうのと、はい、これ読んでいてる先生もやっぱりこのそれなりにお金を払ってやっぱ読んでいる。世界でインターナショナルスクールの先生ってリクルーティングのそうお金を積んでいます。サウジが一番野球選手みたいなリクルートしてるんですけどもそういうの引っ張り合いなの でハローのアッピンぜひ来てくださいと。でちょっとお金を積みながら、あとハローブランドでここで教えると次の転職もいいですねというのを教えてましたね。これでも生徒は日本人なんですか。生徒はこれ日本人だけじゃなくて、実は中国人の人たちも結構いて、中国の方もいらっしゃいますし、日本人の方もいらっしゃいますし、あとはあのいろんな国からハローの実は全寮制で共学って、ここがあのアジアで大きいんですね。アジア人の人たちは結構来てる、はい、今後増えてくるんですね。なるほど、はい、面白い。いやでもなんか高そうなんですよ。だからもうホテルですから、その分あの少人数制ですので、ケアがとてもそりゃそうでしょうね。そりゃそうでしょう。ろくな子にならないじゃないですかね。こんなところこれはねちょっとネタ的な感じなんで、次もねちょっと最近出てる